この選挙というものはお祭りでもない、美人コンテストでもなければコメディでもない。これは皆さんの生活と命がかかっているから、我々は真剣に行っていく。時々こういうところで演説をしているとちょっとお酒が入って、おいバカ野郎なんとか言う人がいるんです。その場合に他の政党の候補者というのはその人たちにありがとうございます、そういうふうに通常言うでしょう。日本第一党は必ず一回し必要があればその有権者を追っかけ回しても謝らせる。なぜか分かりますか皆さん、なぜ日本第一党は有権者に頭を下げないの。我々は有権者に対して真剣に向き合ってるんです。我々は有権者を私の笑顔騙したくはない。我々は同じ国民じゃないです。我々と同じ考えを持つ、我々と同じように戦う人間を我々は探してるんだ。私がニコニコして私に投票するようなものはいらない。有権者というものは何だ、人をバカにしていい権利でも何でもない。そして他の政党というものは心の底から有権者をバカにしてる。何を言われても怒らない。我々は真剣に皆さんに対処してるから、何か気に食わないことがあったら我々は徹底的に皆さんと話し合って話し、ある時には喧嘩になる、今日も悪くなります。日本第一党を応援できない、気に食わないという方、それはそれで結構です。その方たちもこの民主国家に生まれた一員として、この政治に責任を持つ。どの国民も投票しない自由なんていうものはないんだ。自らの責任で投票していただきたい。そしてもし皆さんご候補者が今回の選挙で勝ったならば、次の6年間監視し、もしその候補者が嘘をついたならば糾弾し、もしその候補者が約束を破ったら次の選挙で落とせばいいんです。日本第一党はこのような党です。